今度はですね、58ページご覧になってください。今度のはね、丸7、約分、補足で平方根を整数に直す。いわゆるルートの中を事乗にする。何か補うことによってルートの中の数を事乗にしてルートを外そうということなんですね。で、この網の中の部分は、これ後でゆっくり見てください。これ文字でやっちゃうと皆さんもこんがらがっちゃうんでね。ただだいぶ前にも言いましたけど、やっぱりある一般性を使って表現しておかないとどうしようもないので、数学っていうのはね。だからこういう形で文字を使って自分なりに表記してるんですけども、ここは具体的にねお話しした方が、でその後にこのこのグレーの部分をご覧になっていただくと、そういうことねって分かっていただけると思いますので、先にも早速例題1から入らせてください。よろしいでしょうか。例題1、ルート 6a が自然数、ここからよく気をつけてくださいね。ルート 6a が自然数って書いてありますよね。自然数。だからここね、丸つけておいてください。今後こういうの。例題なんか見てが整数ってあるでしょ。ルート n 分の120が整数って、この整数丸つけておいてくださいね。例題3だったらルート 25-n が自然数ってあったらこれ0、丸つけておいてください。そこは後でそこをいい加減にしておくと後で泣くことがありますのでよろしいでしょうか。でルート 6a が自然数となるような a の値のうち最小の自然数を求めてみましょうですね。ということはもうポイントはですね、この分かっている数字、これにある数を補っていってつまり事乗の形にしたいんだ。だから補い方はどうするかっていうと、まず部品を探せばいいんです。いや素因数分解です。ポイントは素因数分解。分かっている数字を素因数分解して素因数分解ですね、分解して、いわゆる不足分を補うんです。不足分を補うっていうのは、3かけだったら具体的に言うと、例えばこんな感じね、3の事乗かける5ってやったら、ほら5がもう1個あったら事乗になって両方飛び出せるでしょ。そしたらこれ5を補ってあげればいいわけ。このようにまず部品素因数分解して足りないものをまずはっきりさせて、その部分をこうやって補ってあげればいいんだということなんですね。そうすると、6ですよね。今 6a で6に何かをかけたいんだ。で6を素因数分解するとこれ暗算で 2×3 ですよね。そうするとこれ両方 2×3 を補ってあげれば、ほら事乗になって2と3飛び出しますよね。でなおかつ、最小の自然数って書いてあるから、もうこれが一番小さい数になりますよね。でよってなんだっけ、a イコール 2×3 で6だと。この部分ですね。この 2×3 はどこから出てきたかって、こうやって補ってあげるんだってことです。今回優しい問題だったので A は6だろうって一目で分かるかもしれないですけど、もう少し複雑な数が大きくなってくるとね、必要以上に補うことになっちゃいますので、必ず素因数分解をして不足分を補うっていう発想、これをしっかりとここで理解してください。では例題に、例題ですね。ルート n 分の120が整数となる n のうち最小の自然数を求めてみましょう。これ最小って言わなきゃ、例えば n がさ n イコール120でさ、ルートの中1になって1が飛び出しちゃうんで、だから最小の自然数って書いてありますよね。そうするとまず120を流れとしてはこういうことなんですね。いいや、ちょっと120まで素因数分解してみましょう。で60ですよね。2の30でしょ。2の15、もうここで2が終わったら次3ですよね。5、最後素数になったら終わりです。だから120っていうのは2の事乗かける 2×3×5 である。こうやって事乗の塊をどんどん作っていくんですね。で一人もって言い方失礼かもしれないですけど、一人もはね、こうやってバラバラに置いておくんですね。こうやってで問題は何かっていうと、もう一回言うと、
最小、これが整数となる N のうち最小の自然数でしょ。ということはこれがこうなってるんですね。2の次乗の 2×3×5 だから235がなければもう2の次乗だけになって2が飛び出せるでしょ。わかりますね。だからもう最小限 N は N が 2×3×5 であればもう一気にこう約分できて2となるわけですから、よって N は 2×3×5 23が6だと63っていうふうになるとよろしいでしょうかね。こういうことですね。だからこういう一人もを約分で消すっていう発想がすぐ見えるかどうかですね。よろしいですかね。じゃあ最後、最後という例題3ですね。ルート25マイナス N が自然数となるような自然数 N の値を全て求めてもらう。ここね、これ先に言っとくとね、25マイナス N が自然数です。で、N は自然数。で、この問題は、ここですね。ここがポイントになってくるんですね。ここ自然数ってあるでしょ。自然数っていうことは、ルートの中は0になれないんだと。で、N は25になれないんですよ。しかし25って自然数だから、N は25取りたくなっちゃう時ある、勢いで。だから、自然数だけ、N は、これ全体が自然数、N も自然数であると。だから N は25は取れるんだけど、自然数だから25は候補になるんだけども、ルート25マイナス N は自然数だから N は25になれない。ルート0はOK なんだ。だからもしここがね、問題は自然数でここが整数とあった瞬間、ルート25マイナス N が整数というふうになった瞬間に、今度は N は25取れるんだけど、ここが自然数だから N は25取れないんだという、そういう部分なんですね。だからここが整数だったら N は25取れちゃうんだけども、0は OK だから、ルートの中は0以上なんですね。よろしいですか。だからその辺の言葉をしっかりとですね、意識しながら問題解かないと。高校行くと実数とかね、実数条件とかね、多くの高校生そういうのいい加減に読んでるんですけども、そういうね、その数の言葉ですね、どういう数を表しているのかっていうのは今から意識しないと高校行ったら泣いちゃいますのでね。よろしいですか。ということは、N はもうここで25は取れないんだなっていうのを頭の中でも覚えて、もうちょっとこう横に書いておくんですね、勘違いしちゃうから。そうするとで流れとしては25マイナス N が25マイナス N がこう何かの事情になっていればいいでしょ。何かの事情になっていれば飛び出せるんだから。でなおかつ、N は25より小さい数ですよね。ルートの中はマイナスになれないから。だからここで考えるのは何かっていうと、25マイナス N がですかね、N が25より小さいある数の字が汚いある数の事情であればであれば良いんだと。わかります？だってこの中がある数の事情になっていればルート外れるんでしょ、飛び出せるんでしょ。だから25マイナス N が25より小さいある数の事情であれば良いんだと。そうするとごめんなさい、消させてください。もう候補はもうそうと決まってくるんですよ。ということは候補としてはこうなんですね。25マイナス N の候補っていうのはどっからでしょうか。25より大きい方からやる。まあここでは大きい方から16、獅子10、サザンが9で、サザン2が4で、最後陰1が1だと。
だから 25-n が16、9、4、1って値数になっていれば、16は4の次乗、9は3の次乗、4は2の次乗、1は1の次乗になりますからね。よろしいでしょうか。そうすると、あとこれ順番に解いていけばいい。25-n が16の場合、25-n が9の場合。だからまあ、n のところですよね。n は25-16で9になる。っていう感じでどんどん解いていけばいいです。よろしいでしょうか。まあ、25n が9の場合、4の場合、1の場合ってやっていけばいい。そうやっていくと最終的には n は9、16、21、24こうなるんですね。よろしいでしょうか。いいですかね。大丈夫ですか。ルート 25-n が自然数であるか、まず n は25になれないか、ここではっきりです。まずここが大事ですね。次にこれが外れるっていうことは、いわゆる 25-n が25から引いてますからね。n は自然数だから、ルートの中は25よりどんどん小さい数になっていきます。その状態でルートの外に飛び出すっていうことは、25より小さいある数の次乗であれば、ここがポイントですよね。そうするとそれはもう16、9、4、1、まあ、1、4、9、16でも構わないんですからね。であとはそれぞれ1個ずつ方程式を解いていかなければ、n は9、16、21、24になるんだと。よろしいでしょうか。では、59ページの公立高校入試で59、60、61っていうふうにつながってますけども、まず59までお話しして、その後あれですよね、考え方は似てますから、皆さんその先に自分でなさってから、もし疑問点があったらば、この講座をご覧になっていただければよろしいかと思います。では、59ページいきましょう。演習20ですね、工業高校ですね。これもいやらしい問題なんですね。234に3桁の自然数 n をかけて、ある整数の次乗となるようにした。このような3桁の自然数 n のうち最も小さい自然数を求めなさい。問題解いていくとなるほどと思うんですけども、この状態だけだとなんで3桁の自然数 n とか3桁を求めなきゃいけないんだろうとか、やってるとこの条件がすごく条件の意味が分かってきますのでね。で234にある数をかけてある整数の次乗にしたいんだから、次に部品ですよね。部品一個一個が全部次乗になっていれば、部品とは何かという素因数分解するときのその、構成している数の素数ですよね。素数が全部次乗の形になっていればいいんだと。いいですか。だからまず234を素因数分解します。いいでしょ。117でも2は使えなくて、1と1と7とは全部9だから3でできる。割れますよね。だから3でやります。3、9、21。間違えちゃった。サザンが9。で、いいのか。3、9、21。まだ3でできますよね。10。最後素数になったから終わりです。と234っていうのは、3の次乗かける2かける13。だから234にある数をかけてその次乗の形にしたいってことは補足をしてあげればいいでしょ。だから、ここだけまずこれ補足してあげなきゃいけないですよ。だからカッコしておきますとかける2かける13、ね、これを補足しておけばこの234にある数をかけたらとにかくある数の次乗になってますよね。全部次乗になります。ただじゃあこれを n とするかっていうと、そこがいやらしいんですね。3桁の自然数じゃなきゃいけない。これは26ですよね、まだ。だから2桁の数になっちゃうんですよ。だけどもですよ、最も小さい自然数をかけなきゃいけないわけだから、ここに何かの次乗をかけてあげればいいんですよ。一番小さくなるように。と1の次乗を入れたって何の結論にもならないでしょ。1をかけたって26だから。だから次の小さい数2の次乗をかけてあげれば、これ 26×4 で4624、4にが100、ほら3桁になったでしょ。
そうするとほら2を補って13を補うとこれ全部これ事乗になるじゃないですか。ね。で後からやっぱ2の事乗を補ったけど全部事乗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 だから 234n というのは 3×2×13×2 の全体の事乗になるわけじゃないですか。ね。だから n というのはこれですよね。2と13と2の事乗をかけてあげることによって条件を満たす一番小さい自然数になるんだと。よって n イコールいくつだっけ今求めましたね。104ですよね。n は104になるんだと。ね、2×13×2 の事乗これを補ってあげればいいんだって。そうすると全部部品が事乗事乗になりますから括弧の事乗でくくれますからね。これ指数法則ってことでやりましたよね。よろしいでしょうか。だからこのままだと2桁なんだけども、3桁にするためには2の事乗をさらに加えてあげれば3桁になってなおかつ一番小さいですよね。1じゃダメなんですね。3桁の自然数だから n わかりますかね。すぐこの2が入れられるかどうかですよね。年収26やっぱり難しいですね。次年収27岡山朝日あれですね。中2までの方のテキストの方でよく岡山朝日出てきましたよね。そうそう岡山朝日はちょっとね昔の映像を見てる人は分かっていただけると思うんですけど、ね、一回失敗しちゃったんですよね。岡山朝日っていい学校なのかななんて変なこと言っちゃったら怒られちゃった。これ超進学校なんですよね、岡山のね。円周27括弧1ルート 108n が自然数となるような自然数 n のうち最も小さいの最も小さいのやっぱだからこれ108を素因数分解して、事乗になっていない部品を足して補足してあげればいいっていう問題ですよね。だからまず108を素因数分解しましょう。2でやると54、2でやると27、今度3でね3区33ですね。ということは108っていうのは2の事乗と3の事乗と3だと、ね、だからこれ1個で一番小さい数を補えばいいんでしょ。だからこいつだけ補ってあげればいいでしょ。だからかける3を補ってあげれば全部事乗だ。だからこのかける3が n になったよって n の値は3であると。よってこれ岡山朝日なのに岡山朝日らしくないもんらしからの問題ですね。けどこれは岡山朝日でもこういう問題出すっていうことはいいやっぱり大事なんだなと思ってこれ選んだんですけどね。岡山朝日じゃなくても他でも普通こういう問題出てるんですけど、ここで岡山朝日を選んだっていうことにこちらの意味はちょっと読み取ってくださいね。大事な問題なんだってことですね。こういうのがね。次括弧ルート297の値が整数となるような自然数 n のうち最も小さいね。これ気の早い人はですね、中途半端に勉強はできてちゃいけないけど、整数でもうねここで反応しちゃうんですね。整数でっていうとちょっと勉強できるかn イコール0 OK なんじゃないですかね。ルートの中が0になっちゃいけないなってなってもいいんだって意外とみんな忘れちゃってんじゃないかなとか言ってn イコール0 OK なんだなとかここで判断しちゃう人いるんですね。ちょっとできる子はとなるような、しかし n は自然数なんです。 n は自然数だから n は0になれないんですね。わかります。だから整数でっていうことはこれルートの中0になっても構わないんですけども、しかし n は自然数っていうことで n は0になれないんだっていうのが分かるんですね。本当細かいようだけどこういうことをしっかりと意識してください。でその中で最も小さい n、同じ問題ですね。上の括弧1と足りない部分を補ってあげればいいっていう問題です。だから297を素因数分解、もうやっぱり新宿高校だからいやらしくもう2から入らないですよね。3からですよね。2と9と7足すと18ですから
3からですね。3区27、3区ですね。33。どうですか。と297っていうのは3の次乗かける3かける11だと。ということは、ここにかける n を入れた場合、ここもそうだね、イコールに入っていたらいけないですね。と、何を補えばいいか、ここの部分を補ってあげればいいでしょ。だからかける3かける11を補ってあげれば、全部次乗になる。よって、n は33になるんだとですね。よろしいでしょうか。最も小さい。だから自然数 n っていうのはこれを一気に飛ばしちゃって、最も小さい n の値したら0って言いたくなっちゃう。そそっかしい人いるんじゃないでしょうかね。その辺しっかりと整数とか自然数、正の整数、しっかりと読み分けてくださいね。いいですか。次、カッコ3。青山ですね。これ環境いい場所にあるんですよね、高校ってね。カッコ3。よいしょ。n を自然数とすると。で、ルート21カッコ5プラス n、5マイナス n の値が自然数となって、いやらしいですね、見ただけでね。ですね、これはどうやるかというとですね、これはちょっと慣れてないと。いわゆるルートの中が何かの事情になってればいいわけでしょ。でなおかつこれ21があるでしょ。ここがちょっといやらしいところなんですね。で、どうしようかな。21っていうのが 3×7 でしょ。3×7 で、だからまずこれが自然数にならなきゃいけないから、この3と7、21はもう3と7 1個ずつしか持ってないから、どうしても3と7を補ってあげなきゃいけないわけよ。いわゆるここの部分で。よろしいでしょうかね。ここの部分で補ってあげなきゃいけないです。補ってあげなきゃいけない。大丈夫ですかね。いいですか。21っていうのはもうこれどうしてもこれ自力じゃルートから出られないんですね。で、部品は3と7だから、3の次乗と7の次乗をどうしても作んなきゃいけないから、これどうしても、ここにn とかしてたらね、3×7 をどうしても補いたいわけ。ここはよろしいでしょうか。そうすると、5プラス n、5マイナス n。なおかつここの条件からですね、ここから。5マイナス n から n というのは、5より小さいから。だって n が5になっちゃって0になっちゃうから、ね、自然数にならないでしょ。だから n は0より大きく5より小さい自然数で、なおかつ3と7を補わすにはどうしたらいいかというと、 n が2だったらここ7になるでしょ。でここは3になるでしょ。ということは、そうするとこの3と7が補い、それぞれ n が2の時はこれ7になるか7の次乗、n が2の時は3になるか3の次乗で、それぞれ補い合えて全体ルートの中が3の次乗と7の次乗になる。よろしいでしょうか。一見見た目は難しいんですけども、気がついちゃえばね分かります。ここから絞り込めるんですね。 n はどういう値だから、そうするとここから n イコール1,2,3,4しかないから、分かんないので1個ずつ入れていけばいいんですよ。 n が1の時ってこれ6でこれ4で意味ないですよね。2の時はこれが7で3になって、7と3 OK でしょうね。3の時は8と2でしょ。4の時は9と1で全くこの21は外に飛び出せないでしょ。というふうに考えればいいんです。よろしいでしょうか。でよって n イコール2になる。いかがでしょうかね。そうですね。n の値を求めます。まずこういう感じ、特にね、この最後の問題をしっかりと理解してもらえれば、次のページの問題にもこういう問題よく出てきますから、この発想が使えます。ではまずここまでやってお休みにしましょう。